before we say昔、だいぶ若い子、20代にね、ちょっとやったこと、ライブでやったことないし、家の中でね、密かに聞いてたことがあるんですけど、初めてこういうパスをやりました。うまくいったかどうか、皆さんのご判断にお任せし